初心者向けパチンコの節約術。パチンコに本心が世界進化したし、今度は原田がパチンコの楽しさと勝ち方をするチャンネルです。はい、どうも、今度は原田でございます。はい、今日はですね、初心者の方に向けてパチンコの節約術5選を紹介していきたいと思います。はい、今日お話しする内容なんですけど、僕が約13年間パチンコ打ってて、今日やってること全部やってなかったら、おそらく30万円以上は損してたと思います。はい、またね、僕が初心者の方にね、パチンコしてる時にね、まあ大体、まあ一回はこれは注意してね、こうだよって教えることがよくあることですね。まあパチンコっていうのはね、もう本当ね、節約の積み重ねなんですよね。止め打ちにしたって、まあひねり打ちにしたってよ、節約ちょっと一個でも節約して節約してっていうのを繰り返して繰り返して収支を積み上げていくと。はい。まあ今日はね、打つこととは別なんですけど、節約の仕方、はい、を積み重ねてね、それが結構大きな額になりますから。まあ中級者以上の方はちょっと分かってる、あ、まあそんなことかで分かってるかもしれないですけど、初心者はね、意外とね、見落としなことなのでね、ぜひ覚えていただけたらと思います。そんな感じで、では発表していきます。はい、というわけで早速5選紹介していきたいと思います。1つ目、カードを抜いた後も玉が詰まってるから最後まで打ち切ろう。これどういうことかと言いますと、まあやめようと思って玉をね、抜くじゃないですか。ここのボタンを押して下皿も抜いてっていう感じで、で、まあドル箱ないし、まあパーソナルシステムに玉流したりとかするんですけど、はい、でカード抜きますよね。カード抜いても2、3玉ぐらいはまだ発射すれば出てくるんですよ。まだね、まあここのね、何、発射口のところとかに弾が詰まってて、はい、そこまでは抜けきれないから出るんですよね。はい、だからね、それをちゃんとやれば 2,3 弾は毎回得すると。1日10回ぐらい台を移動を繰り返しているたびに、それは約まあ30弾とか損してるわけなんですよね。はい、10日だったら120円、たったそれだけかと思うかもしれませんけど、バカにできません。だからちゃんと弾を抜いて、カード抜いて打ちましょう、最後まで。はい、ということです。2つ目、下皿に残ってないかしっかり確認しよう。なんかよくね、もう前の人がやめてただろう、下皿抜き忘れただろうってところに玉がね、残ってるのよく見ます。もったいないね、マジで。30玉とか抜き忘れてる人いるからね。特にあの上皿、視覚上上皿がで下皿にある玉が見えなくて抜き忘れてる人結構多いです。これもったいないですね。ちゃんと下皿にもう玉が残ってないか確認をしましょう。3つ目、パーソナルシステムの店では玉が詰まってないか確認しよう。はい、これどういうことかと言いますと、はい、パーソナルシステムの店で玉流すところに、まあ下にね、玉がね、めちゃくちゃ入ってる時ありますよ。はい、特にパーソナルのなんかね、形状っていうんですかね、それによってはもう何台も何台も30玉とかね、パーソナルの奥とかにね、ボールペンとか差し込んで入れたらもう出てくるんじゃねえかぐらい詰まってるところありますよ。はい、特にもう、もしかしたらワンチャン やらないですよ、やらないですけど、全体歩き回ってボールペン打たないで、ボールペンで玉をかき取ったら、もしかしたら2500玉ぐらい集まるんじゃねえのぐらいな店ありますよ。はい、なのでパーソナルの奥のところの玉がちゃんともう全部しっかり流し切れて、奥に玉がないか確認してください。4つ目、初玉しないときはなるべく250の個数倍数にしてやめましょう。ちょたましない店でね、まあ今日はもうちょたましないでも帰ろうと、はい、まあ10日だしなっていう時ありますよね。はい、そういう時はね、もうカード全部抜いて帰るんじゃなくてね、なるべく250の倍数でやめると余り玉が出ない。皆さん、その余り玉でね、毎回ね、まあお菓子とか買えるわけですけど、別に食べたくない、お菓子とかね、飲み物とかさ、食べたくないじゃん。それより無駄に変えちゃってません？それがもったいないですよね。あと、なんなら、3玉とか2玉とかは余っちゃうんですよね。だから、まあ、なるべくもう、そろそろやめる時間だなっていう時は、まあ、125の倍数ぐらいにして、まあ、250の倍数にしてやめれば、ちょうどお金に変える時に、お金金に変えて、お金に変えに行く時に、ぴったし出て、お余り玉も出ないと。他の交換率が、だったらね、
まあ、250じゃないかもしれないですけど、まあ、250ぐらいにしていけば、まあ、黙り玉は少なくて済むということで、なるべく、まあ、ちょたましたいときは250の個数倍数にしてやめましょう。5つ目、玉をタバコなどの商品に交換する。玉ね、流しますよね。そしたら、大体の人は金に交換して、金を換金所に持ってって、お金に換えるっていうことをしてますよね。はい。ただですね、タバコとかに換えるとですね、タバコの、僕、タバコ吸わないんで、ちょっとあまりしっかりわからないんですけど、まあ、1カート4000円だとします。はい。1カート4000円。まあ、知らないです。正確な値段は、はい、忘れましたけど、例えば、まあ、2.5 円のお店で交換するとしますよ。で、普通でタバコ買うとしたら、4000円必要なんですよ。ただ、2.5 円の店でも、1000玉で交換できるんですよ。普通に、換金所に持ってったら、2500円。2500円の価値で、タバコも買えます。はい。なので、タバコ吸う人は、タバコのカートに変えるとか、した方が、タバコを焼いて買うよりお得なんですよね。はい。だから僕はね、大学生の時は、まあ、タバコ吸ったことないですけど、タバコに変えまくって、友達に、まあ、転売してたんですよ。転売して、例えば、まあ、3500円とかで買ってもらうんですよね。そうすれば友達も、ワンカートを500円安く買えると。はい。で、僕は、2500円分で、本当だったら換気でも出て、2500円分だったけど、1000円の利益が取れると。はい。それをやりまくれば、めちゃくちゃ普通にお金に換えるよりは得ですよと。今はもう ずっとやそんなことしてないですよ。そんなことしてないですけど、まあ、例えばね、まあ、ご飯セットとかあったりとかしても、普通の値段より安く買えるんですよね。だから、商品に換えるってことをうまく利用するのもありだと思います。はい。というわけで今日はですね、初心者向けにパチンコの節約術5選を紹介いたしました。はい。コメントなどでぜひね、こういう節約術ありますよとかね、おいおいそんなの知ってたよとかね、何でもいいのでぜひコメントいただければと思います。はい、ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。